Hello guys, welcome to my channel, Warren here. And yeah, today I'm going to be playing Dragon Ball Z Kakarot, the new DLC, so the Future Trunks DLC. So I just downloaded it. I played these two DLC before. You guys can check it out. You can access the playlist and check it out. Yeah, I've been waiting for this. I'm not sure why they didn't just make another episode about the galaxy tournament. I mean, all the galaxy fighters, the tournament for all the galaxy fighters. I'm not sure why they didn't make that. They just make this. So, I mean, I wouldn't mind playing this, but I was hoping to play it, play the Galaxy Tournament or something, but oh well, maybe they will make it in another game, in the second game or something. Maybe, I'm not sure. So yeah, enough talk, let's do this. Okay, in another world, Goku loses his life to a heart disease, and the arrival of a pair of wicked androids plunges the world into a nightmarish hellscape. The defenders of Earth are defeated one after the other until eventually Gohan and a young Trunks are the only warriors left to combat the android threat. Okay. Are you sure you want to quit? Yep. A new power awakens part 2 and start. Yes. So空が死んだ。これまで数々の強敵に打ち勝ってきた無敵の悟空も心臓病には勝てなかったのである。みんなが悲しみをそれぞれの胸にしまい込み、しばらくは平和な時が続いた。そして半年後、南の島に二人の悪魔が現れた。戦士たちは立ち上がった。だがピッコロが死んだ。ベジータ、ヤムチャ、天津飯、そしてクリリン。たった二人の人造人間のためにこの世は恐怖のどん底に陥った。それから13年の月日が流れる。これはもう一つの世界の物語である。ベジータとブルマの息子トランクスは正義感に燃える少年に成長していた。人造人間は一体何のためにこんなひどいことを。そして唯一残った戦士として、ゴハンはたった一人で人造人間たちと戦い続けていた。トランクスはそんなゴハンの強さに憧れ、ゴハンと共に戦いたいと願い出るのだった。ゴハンさん、僕は強くなりたい。強くなってあいつらをやっつけたい。お願いです、僕に修行をつけてください。絶望の未来、最後に残った二人の戦士。そうか、分かった。トランクス、ありがとうございます。僕、頑張ります。
それから数日後、トランクスは人造人間と戦う強さを身につけるため苛烈な修行に励んでいた。よし、今日の修行を始めるか。はい、お願いします。分かってると思うが、人造人間の強さは半端じゃない。俺は本気で相手をする。君も気を引き締めてないと大怪我するぞ。わかりました、行きますよ。ゴロさんを倒せるくらい強くなって人造人間を倒す力を手に入れるんだ。その息だ。これはどうだ。Okay, what the fuck, man? Trunks, fuck, man. I mean, seriously, he don't have any key blast. Key blast. Seriously. どうした、トランクス？もう終わるか？人造人間の強さはこんなものじゃないぞ。よし、飲み込みが早いぞ、トランクス。さすがだ。まだまだいけますよ。もう少し手加減した方がいいか。Man, I'm trying to remember how to play this game. 今のはいい攻撃だ。こうして戦ってると少しベジータさんを思い出すよ。ありがとうございます、ゴハンさん。よし、これくらいにしておこう。Good, good, good. いいぞ、トランクス。さすがベジータさんの息子だな。そんな、本当に本気を出したゴハンさんには絶対に勝てませんよ。そんなことないさ。君ならいつか俺を超える戦士になれる、きっとな。だといいけど。さあ、今日はこれくらいにして帰ろうか。あまり遅くなったらブルマさんに怒られる。そうですね、母さんには修行してることは秘密だし。じゃ、途中まで一緒に行こうか。はい。Okay, key blast on the field. Use L2 to enter first person view. While in this view, press square to fire a key blast. I mean, I already know of this. Masenko.Okay, Trunks using Mafenko. As you progress through the story, you will gain access to new super attacks, whether you have acquired them through the story or from a training ground location. You will need to set them to your super attack palette. I already know all of this, so following Swanbirds. Yeah, I know all of this shit already, so...早く帰らないと母さんを心配させちゃうぞ。今こういう時だからね。ところでブルマさんは相変わらず元気かい？はい、元気にやってますよ。今ちょっと開発してるものが手こずってるみたいですけど。へー、ブルマさんでもそんなことがあるんだね。 Okay, let me set my things first. I mean, okaySo he is using all of my stuff, so... Okay. I mean, this also works, so... Okay. So I needed two android. Rather than numbs. I mean, where the fuck did I place
the Android 18. I mean, I forgot where I pasted Android 18. Wait, did I get Android 18 before this? Man, I don't think so. I don't think I did. Android 18, Android 18. No, no Android 18 here. Okay, so what the fuck, man? Okay. Wait, can I give myself? No. Now, story. Training with Gohan. I'm trying to remember how do I do this. All in fact, this is all useless, man. Yeah, Masinko, this is... Wait, I don't have enough Z-Orbs. Are you freaking kidding me right now? Yeah, I think maybe I... Okay, I think he used the... He have the same thing as my own Gohan in another timeline, I think. I'm not sure, man. Sure, don't have the same level, so maybe no. Okay. Masenko. Okay. Oh, now we're at home. Okay, so basically still, those enemies are still useless. Wait, Trunks! Tatsukete kure! Gohan-san, asoko de dareka ga tasuke o yonde masu! Ah, tasuke ni iku zo! Daijoubu desu ka? Kimi tachi wa? Aitsu ni osowarete tan desu ne? Ikan! なんだ？あの警告音は人造人間たちを呼び寄せるんだ。なんですって？ん？聞こえたか18号。聞こえたよ。楽しめるといいけどね。もうダメだ。人造人間たちが来てしまう。トランクス、君はこの人を安全なところへ。これは奴らが来たら引きつけておく。わかりました。トランクスたちは隠れられただろうか。なんだ、お前だったのか。新しいゲームができると期待したんだが。ああ、これじゃいつもと変わらないじゃない。人造人間！あのおじさんが言っていたのは本当だったんだ。なぜ来たんだ、トランクス。僕もゴハンさんと一緒に戦おうと。君はまだ奴らと戦える力はない。まあせっかく来てやったんだ。少しは楽しませてもらうぞ。仕方ない。君はできるだけ戦わず、俺の後ろに下がっているんだ。あ、はい、わかりました。 OK, stun the opponent one time. Reduce the entry HP by a combined total of 40%. OK, I'll try my best, man. OK, Gohan and Trunks are not yet strong enough to face the unbelievably powerful androids. So they will need to find
an opportune moment to escape. Fulfill the indicator, indicator conditions to battle to, in battle to get away. カトと思うな。生き延びることを考えるんだ。とにかく隙を作ってここから離脱するんだ。はい。今頃何の相談をしている。おっと、少し気を抜いていたかな。どうした、わざわざ来てやったのにその程度か。なるほど、少しはやれるらしいな。こいつ、ね、How do I stun him? Interesting. そうなってそう。なんてパワーなんだ。いいぞ、なかなか強いじゃないか。どこ見てるの。やはり強い。ご飯さんでもこんなに苦戦するなんて。Yeah, I kept pressing the wrong button. Come on. この程度で倒せると思ってるのかい？いい気になるんじゃないよ。逃げるなら今しかない。トランクス、この隙に逃げるんだ。はい。やれやれ、どうやら逃げたらしいな。大して楽しめなかったし飽きちゃったよ。もう行こう。そうだな、次はもっと楽しめるといいが、あまり期待しない方が良さそうだ。よし、どうやら行ったようだ。そうですね。そういえばさっきのおじさん大丈夫かな。ちょっと心配だな。案内してもらえるか。はい、わかりました。おじさん大丈夫でしたか。おお、君たち無事だったか。はい、あなたも無事でよかったです。いやー、あれに見つかった時はもう助からんと思ったよ。君たちのおかげだ、本当にありがとう。 いえ、ところであのドローンは一体何なのですか。あれは昔レッドリボン軍が作ったパトロール用のメーカーなのだ。え？もともとはレッドリボン軍の施設を巡回して敵を見つけたら警報を鳴らして援軍を呼ぶ仕組みのようだな。だけどこの辺りはレッドリボン軍の施設なんかじゃありませんよね。ああ、メカが自分で勝手に動き回っているようだ。もはや施設の巡回という命令も忘れ、世界各地で目撃情報がある始末。しかも今その警報を聞きつけるのはあの人造人間なのだから、さらに立ちが悪い。人造人間と戦いたくなければあのドローンに見つからないうちに逃げるか破壊するしかない。もし警報が鳴ってもすぐに破壊すれば警報が人造人間まで届かないようだ。なるほど、教えてくれてありがとうございます。それにしてもおじさんすごく詳しいんですね。うん、実は私は機械工学の研究をしているものなのだが、レッドリボン軍の機械には未公開の技術が使われていてな。中でもドローンを指揮する特別なドローンには特に貴重な部品が入っているのだ。それが欲しくてドローンをどうにかできないか考えていた時に見つかってしまい、このありさまだったんだよ。そんな、危ないですよ。そうですよ、もうあれには近づかない方がいい。そうだな。だがもし君たちが指揮をしているドローンを破壊できたら、その部品を私に譲ってもらえないだろうか。
もちろんお礼はさせてもらうよ。確かにドローンを放置していたら人造人間を呼び寄せて被害が出るかもしれないしな。おお、やってくれるのかね。わかりました。できるだけでよければ。ああ、それで構わないよ。それじゃあ二人とも気をつけてな。人造人間を呼び寄せるドローンか。放っておけませんね。ああ、だが下手をすると人造人間と余計な戦いをすることになる。ドローンを破壊するなら気をつけないとな。ええ、そうですね。今の僕じゃ人造人間には勝てないですし、悔しいけど。よし、それじゃ気をつけながら帰るか。はい。Okay, drones are now patrolling areas. If a drone spots you and its alert meter fails completely, it will sound its alarm and draw the androids to the area. To prevent this from happening, either avoid being detected or destroy drones before they can sound their alarms. Different color drones have different functions. Stay in one place and survey in a set of radius around its location. Pursues the player.If they are spotted, commander drone that manages other drones. Destroy commander drones to free areas from drone surveillance, but make sure you do so before the androids spot you. Commander drones will give you parts when destroyed, which can be exchanged for items from the researcher. Okay.Give any drone parts you have collected to the researcher in exchange for items. Some of these items are valuable and limited in quantity. Keep destroying drones to collect parts and trade them for items only available from the researcher. Okay. Okay, guys, sorry for the cut. The game crashed for no fucking reason.Do I need to? ドローンか。放っておくと危険かもしれない。I mean, do I need to like destroy them from far away or just? 持て、持て。間に合ったか。Okay. 持て、持て。よし、これで人造人間は来ないはずだ。うん。大した敵じゃなさそうだ。Stop beeping, you asshole. Okay, man, there are a lot of drones. Okay.Okay, let's do this. I mean... Oh! 武器を手に入れてくれたのかね? Okay. Yeah, I feel like this is all very useless to me. Okay.I mean, I think the blue ones are the commander drones. God damn it. It's really hard to aim. Yes! これで人造人間は来ないはずだ。よかった、なんとか壊せたか。 What the fuck? I mean, when did I get inside a patrol area? I mean, come on, man. That is just fucking bullshit.
I mean, it's not safe. Mote! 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 Fine. It's really hard to... hard to fuck. 大した敵じゃなさそうだ。I mean, it's really hard to aim at them. Fuck. Hell. What?Okay, I level up. Shit. What the fuck, well, what is going on?I keep entering the drone control area for no fucking reason. Fucking hell. Mote! Osh! Kitto mani atta hazu da. Taishita teki ja nasa sou da. God damn it. You fucking asshole. Mote!I mean, why I couldn't hit him? Hit it. Fucking hell. Yosh! これで人造人間は来ないはずだ。間に合ったか。Okay. Fuck, there are a lot, man. Do I need to do this? Mote! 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 Mote!大した敵じゃなさそうだ。モテモテ。ファーク、what the hell? I mean, I didn't see anything, and I'm suddenly.Is this right? Okay. They are really pissing me off, man. It's hard to...I mean, how the fuck do I do this? This is pissing me off. Fuck you. I'm not doing all this shit. 人造人間のせいで街はめちゃくちゃだ。I think I will do it in my own time. I will just go and continue the freaking story. I had wasted a lot of time already.母さんと僕だけしかいない家だ。I don't care about the items. ふう、到着っと。今日は疲れただな。しっかり休んで、明日からまた修行続けよう。はい、明日もよろしくお願いします。母さん、ちょっとご飯さんのところに行ってくるよ。最近よくご飯くんのところに行ってるみたいね。まさか何か危ない遊びでもしてるんじゃないの？まさか。ふーん、まあいいわ。どうせなら晩ご飯でも一緒に食べないか聞いてみて。結構たくさん食材が手に入ったのよ。ありがとう母さん。ごはんさんもきっと喜ぶよ。じゃあ行ってきます。気をつけるのよ。
Okay, I already know this man. Yeah, I already know of this. よし、ごはんさんのところへ行こう。今日は何の修行かな。あいつは強そうだぞ。ごはんさんと食事か。いろんな話が聞けるかも。楽しみだな。それにしても、母さんに修行のことバレてないよな。Wait. あいつは強そうだぞ。Yeah, what the fuck is this?You can return to the main story examining the pillar. Okay. No. Okay, pick this up. Nice, nice, nice. いたぞ、ごはんさんだ。お待たせしました、ごはんさん。昨日はちゃんと休めたか？体調が万全じゃないと修行の効果が弱くなるぞ。大丈夫です。よし、実際に戦って分かったと思うが、やはり人造人間は強い。トランクスには早くスーパーサイヤ人になってもらわないとな。あ、はい。いきなりはさすがに難しいだろうから、体を温めながらコツを教えてやるよ。準備はいいか？はい、お願いします。それじゃあ行きますよ。よし、上がってこい。やっと調子が出てきたみたいだな。はい、まだまだ行きますよ。クライマセンター、クライマセンター。 OK。いい攻撃だが、それだけじゃスーパーサイヤ人にはなれない。怒りだ、怒りがスーパーサイヤ人にする。はい、そこだ。クライマス、それを人造人間だと思って怒りを爆発させるんだ。よし、これくらいにしておこうか。はい。スーパーサイヤ人になるのって難しいんですね。怒ってみてはいるんですけど。そんな簡単にはなれないさ。気を高めて怒りを爆発させる。言葉では簡単だけど、実際にできるようになるにはもっと修行が必要だ。はい、頑張ります。そうだ、母さんが今晩一緒に食事をしようって言ってました。来てくれますよね、ごはんさん。え、食事にいいのかい？ええ、もうごはんさんの分も準備してると思いますよ。そっか、じゃあせっかくだしグッズになろうかな。やった！じゃあ行きましょう。エントリゴン軍のドローンが偵察してるそうよ。逃げ遅れた人がいないか心配だわ。母さんも喜びますよ。ブルマさんと食事か。久しぶりな気がするよ。ごはんさんは母さんとずっと昔から知り合いなんですよね。ああ、最初に会ったのは俺が4歳の頃さ。思えばあの日から人生が全く変わっていったんだよな。へえ、何があったんですか？そうだな、父さんの生き別れの兄さんにさらわれた後、いろいろあって突然半年くらい一人ぼっちでサバイバル生活を。ちょっとどういうことですか？4歳の頃の話ですよね。我ながらすごい話だと思うよ。なんだかすごすぎてどういう話か全くわからないや。よし、これで人造人間は来ないはずだ。
Damn, I really need to fucking kill them before I can. Wait, can I just get past them? Like, 大した敵じゃなさそうだ。I don't want to waste my time on them. Come on, man, that is just bullshit. 早く家に帰らなきゃ。What the fuck? I think I need to kill some of them. Don't even see that. I already aim at them, but still.I couldn't hit them, I don't know why. Mote! Mote! Doda! God, I mean, could you just auto aim? I mean, come on. Mote! Mote! It's really hard to aim. Mote! Osh!と間に合ったはずだ。 And it's really easy to just get inside that particular area. That is just fucking good. Wait.よかった。なんとか壊せたか。持って。間に合ったか。Okay. I just have to go inside the patrol area and destroy all of them. 持って。よし。これで人造人間は来ないはずだ。I mean, who is aiming at me? What the hell?間に合ったか。Okay. よかった。なんとか壊せたか。持って。持って。持って。What the fuck? 持って。よし。きっと間に合ったはずだ。持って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 。よし。Okay.これでしばらくは安全かな。 Okay, now it's finally okay to go inside here. 人造人間のせいで街をめちゃくちゃだ。 I mean, so I can go inside the area, I just have to... If the drone aimed at me with the laser, I have to destroy them and that's it. I thought they will start beeping andCall the android once I get into the area. So, 母さんと僕だけしかいない家だ。 Now I know. Finally. さあ、着きましたよ。 ただいま、母さん。 ごはんさんを連れてきたよ。 おかえり、トランクス。 それに、いらっしゃい、ごはんくん。 はい。 お邪魔します。ちょうど夕食の準備が終わったところよ。近頃は人造人間のせいで欲しいものがなかなか手に入らなくてね。その代わり料理の腕前でカバーしてるつもりよ。ありがとうございます、ブルマさん。ブルマが腕によりをかけて作った料理を囲んで、トランクスとご飯、ブルマは楽しい食事のひとときを過ごした。ごちそうさまでした。とても美味しかったです。ごはんさん、すごい食べっぷりでしたね。いや、だって本当に美味しかったから。やっぱそっくりね。え？何がでしょうか？その道着着てあんな食べ方をしてるのを見ると、お父さんの孫くんにそっくり。びっくりしちゃうわ。この道着
お父さんみたいに強くなりたい、そう思って作ったんです。お父さんはいつもマイペースで、母さんに怒られてもひょうひょうとして、まるで空みたいな人でした。そうね。それでも俺や仲間たち、そしてみんなのために、いつも一番体と命を張って戦ってました。俺もお父さんがやっていたように、その魂を受け継いで戦いたい。でもなかなかそうはいかなくて。はあ、やっぱりご飯さんはすごいや。でも時々噂は聞くわ。人造人間相手にたった一人で立ち向かってるんでしょ。かっこいいわね。はあ。でもトランクスが憧れちゃって真似したがって困ってるの。少し言って聞かせてよ。ん？バレてないよな、修行や人造人間と戦ったこと。ごはんくん、今日はもう遅いし泊まっていきなさいよ。疲れてるでしょ。それがいいよ。そうしなよごはんさん。それじゃブルマさん、お言葉に甘えます。ええ、それじゃあ早速だけど、二人ともシャワーを浴びてきて。なんだかとっても汗臭いわよ。すみません。Okay, Bulma's cooking has been unlocked. Okay. Yeah, I already know that. Stop reminding me, man. Several days later, Trunks and Gohan take a short break after their training. この前の食事の時は母さんにバレるかと思ってヒヤヒヤしましたよ。ブルマさんはやけに勘が鋭いところがあるからな。あまり毎日遅くまで修行してたら、そのうちバレるだろうな。どうしよう。ブルマさんに心配かけないためにも休みを入れた方がいいな。たまに休む日を作った方が体作りにはいいし。そうですね、わかりました。まあ俺は母さんたちに心配かけちゃってるから、君に偉そうなことは言えないんだけどね。父さんと牛魔王さんたちに心配を。そういえば最近父さんたちはどうしてますか。実は人造人間たちと一人で戦うようになった頃から、俺は家に帰ってないからよく知らないんだ。そうなんですか。人造人間との戦いでボロボロになった俺を見るたび、母さんはいつも大騒ぎしてたからね。俺が戦う必要なんかないって。でも人造人間に殺されたみんなの敵を取るため、そして平和を取り戻すためには、俺が戦いをやめるわけにはいかない。ごはんさん、でも本音を言うと、母さんたちが今どうしているかは気になるよ。母さんの心配性が映ったのかな。変なこと話しちゃったな。今日の修行はこれくらいにしておこうか。はい、それじゃあまた。ごはんさんの代わりに僕が父さんたちの様子を見てこよう。Okay, venture to a blue pillar on... Okay. Gohan-san の家に行ってみよう。父さんも確か武術家だって聞いたことがあるけど、やっぱり今も強いのかな。牛魔王さんって昔はとても怖い人だったって本当かな。 Wait, oh, okay. I need to go to the world map, I mean.I thought I need to go to the... 母さんとも昔からの知り合いだったんだよね。Okay, Southeast Islands area has been unlocked. Southeast Mountain area has been unlocked. West area. Okay, Goku's house. Wait, what the fuck?
く行かないと。急がないと。あれ、なんだか騒がしいぞ。あれは父さんが何かに襲われている。大変だ、すぐに助けなきゃ。このポンコツども、あっちに行くだよ。父さん危ないですよ。おめえトランクス家。はい、なんなんですこのメカは。よくわからねえけんど、突然オラを襲ってきただよ。よし、ここは僕に任せて安全なところで隠れててください。そんなことできねえだよ。大丈夫です、こう見えて僕結構強いんですよ。このメカ、動くものを狙って攻撃してくるみたいだな。よし、かかってこい。クライマー戦闘、クライマー戦闘、クライマー戦闘。 I'm dodging my key back then. Fucking hell.人造人間に比べたら全然弱いぞ。ゴハンさんとの修行の成果が出てるのかも。Man, after you use that so many great skills.And you start using a stupid trunk, low level trunk. It's still so weird, so weird, so fucking weird. これで全部だ。父さんは無事かな。怪我はありませんか、父さん。オラなら無事だ。まあ、あんなポンコツくらい。オラでもとっちめられたけんどな。それだけ元気なら大丈夫みたいですね。ああ、大丈夫だ。でもおめえさ来てくれて助かっただよ。ありがとうな、トランクス。いえ、父さんは何をしてたんですか？オラか？オラは畑の様子を見てきた帰りだっただよ。じゃあ、僕家まで送りますよ。またあの機械が出てきたら危ないですし。そうけ？じゃあせっかくだからボディーガードを頼むだよ。はい、任せてください。いやあ、父を助けてくれて感謝するだよ。さすがベジータの息子さんだ。いえ、そんな謙遜することはねえだ。おめえが戦ってるとこを見てたら小さい頃のご飯ちゃんを思い出しただよ。そうですか。そういや噂で聞いてるだよ。ご飯と一緒におめえが人造人間と戦ってるってな。まずい、まずいぞ。そんな噂にまでなってるなんて、母さんにバレちゃう。そんな、何かの間違いですよ。そうなんか？だったらええが。だ？おめえみてえな子供が戦うことねえだ。ごはんちゃんだって本当なら今頃えらい学者さんになってたはずなのに。オラも父と同じ気持ちだが、ごはんが戦うと決めたのなら、ごはんを信じて無事を祈るしかねえだよ。ごはんさんも今は戦うしかないと思ってます。でも父さんたちのこともすごく心配してますよ。多分ですけど。そうだな。もしごはんちゃんに会ったら無理せず頑張れ。で、たまには帰ってこいって伝えておいてけれ。はい、それじゃあ僕帰ります。お二人とも気をつけてくださいね。ありがとうな、ブルマさんによろしく言っといてけれ。おめえも気づけてな。はい。あ、僕がごはんさんと一緒に戦っているっていう噂は母さんには聞かせないでくださいね。心配するので。わかっただよ。
Okay. Gohan さんに父さんたちの様子を伝えてやろう。 Gohan さん、まださっきのところにいるかな。Okay, so... No, I need to go to the world map. Okay... Chichi さんたち、やっぱり心配してたな。Okay, let me check something first. I mean, I gotta say, in Dragon Ball Z, I really liked Gohan, but after Dragon Ball Z, I hated him because I feel like he's just wasting his potential. I mean, he stopped training and all that. I mean, come on, man. And he is focusing on becoming a great scholar.I mean, he can just train once in a while, and I mean, that maybe will keep him going too, but seriously, man, he just stopped training entirely and become so weak that future Trunks... I mean, that future Trunks, I think future Trunks is stronger than him, right? And that is like freaking stupid. He...ごはんさん、やっぱりたまには帰ってあげた方がいいんじゃないかな。In that, so now he is just weak, weak as hell. あ、ごはんさん、いたぞ。ごはんさん、トランクス、今日はもう帰ったんじゃなかったのか？あの、実はさっき父さんたちのところに行ってきたんです。え？どうしてまた？ごはんさんが心配してたから。様子を見てきたんです。ちょっとトラブルはありましたけど、元気そうでした。トラブル？はい。変な機械が父さんを襲ってたんですが、僕が壊しておきました。え？母さんは無事だったのかい？はい。怪我もしてませんでしたよ。よかった。ありがとう、トランクス。君が様子を見に行ってなかったら、危なかったかもしれない。いえ。あ、それよりも、父さんから伝言です。無理せず頑張れ。たまには帰ってこいって。そうか。すぐには帰れそうにもないけど、母さんが危ない目に遭ってるなら、たまには様子を見に行こうかな。それがいいですよ。あ、君もブルマさんを心配させないように、今日は早く帰った方がいいぞ。はい。それじゃあ。母さんたちを心配させないためにも、人造人間たちを倒して早く平和を取り戻さないとな。本日、西の都の周辺を襲撃した人造人間により多くの被害者が出ています。次に襲撃が予想される付近の住民は速やかに避難を。いえ、あ、それよりも父さんから伝言です。無理せず頑張れ。たまには帰ってこいって。母さん、もう少しだけ待っていてください。実像人間を倒して必ず戻ります。翌日、トランクスとゴハンは決意も新たに修行に励んでいた。よし、それじゃあ修行を始めるか。今日は何をします？手合わせですか？それも大事だが、やっぱりトランクスにも早くスーパーサイヤ人になってほしい。そこから始めよう。すみません、なかなかうまくいかなくて。今日は慣れるといいんですけど。そんな簡単にはいかないさ。大丈夫、じっくりやっていこう。わかりました。
今のは爆発音。人造人間か。またしても町を許さない。ごはんさん、行きましょう。いや、またスーパーサイヤ人になれないトランクスを奴らと戦わせるわけにはいかない。俺が行ってくる。君はここにいるんだ。ごはんさん、僕も一緒に行かせてください。君はまだ奴らと戦うには早い。ここで待つんだ。でも少しでも助けになりたいんです。お願いします。わかった。遅れないようについてくるんだ。だが無理はするなよ。はい。Okay, transformation. 急ぐぞ。被害をできるだけ食い止めるんだ。はい。人造人間め、許せない。I mean in the manga, I think he, when he 人造人間がいる場所がすぐに分かればいいのに。人造人間の気は探れないからな。後手に回らざるを得ないのが残念だ。あそこだ。はい。人造人間はなんで人間を襲うんだろう。わからない。だが奴らがそれを楽しんでるのは確かだ。くそー。 Okay, so yeah, I think when future Gohan is first introduced, I think he already lost his one of his 大したことはなさそうだ。 Yeah, I think he already lost his arm, right? Yeah. I mean, but now he still have his arm, soそこまでだ、人造人間。よくもひどいことを。なんだい、またお前たちか。こんな奴らさっさと片付けてまた遊ぼうよ。もっと人間がたくさんいるところを探してさ。そんな真似はさせない。ごはんさん、僕も戦います。よし、君は俺の援護を頼む。だがくれぐれも無理はすんなよ。こいつらの相手なんか俺一人で十分だけどな。時間をかけても無駄だよ。さっさと終わらせよ。少しでも隙を見せたら命取りだぞ。気をつけるんだ。はい。こいつから逃げられるから。あ、ダメ。イライラさせるね、まったく。これ以上お前たちの好きにはさせない。どこに行こうと無駄な話はしないよ。 Okay, let them wait them to come down.ガキの子守でもやってりゃいいんだよ。俺たちを舐めてかかると痛い目を見るぞ。Okay. One down, one to go. 少しはやるじゃないか。みんなの仇を取るため鍛えてるんだ。おりゃこいつ。やりゃこいつ。Okay, dodge. 調子に乗るなよ。このまま押し切るぞ。はい。やってくれたな、ゴハンさん。すごいです。まだ終わってないぞ。気を抜くな。そうだよ。
Okay, dodge, dodge, dodge. Wait him to come down first. Okay. さん勝てるよ。油断するな。まだ倒したわけじゃないぞ。うわあ！トランクス！ふん、この程度で勝てると思ってたのか？これでおしまいにしてあげるよ。おやおや、逃げ足だけは早いようだな。図体はでかいくせにちょこまかと。どこに隠れたって無駄だよ。あいつらにとどめを刺せたかな。もう死んだよきっと。もし生きてるんならまた会うさ。面倒だしそろそろ帰ろう。ふん、そうだな。それから数日後、ご飯は片腕を失ったものの一命は取り留めた。奇跡的な速さで回復したご飯は再び戦うことができるほどにまで調子を取り戻していた。しかし自責の念に駆られ落ち込むトランクスはなかなかご飯のところへ行けずにいたのであった。元気なさそうね、トランクス。うん、あんたは秘密にしてたみたいだけど、母さんは全部知ってたよ。あんたがご飯くんと一緒に戦ってたの。すみません、母さん。それにいつもご飯くんのところで修行してたんでしょ。あれから言ってないようだけど。だって僕のせいでご飯さんがどんな顔して会えばいいかわからないんだ。トランクスのせいじゃないことはわかってるし、そもそもご飯くんだってそんな風に思ってないわよ。こういう時は早く顔を見せて言いたいことをさっさと言った方がすっきりすると思うわよ。わかりました、僕行ってきます。ええ、行ってらっしゃい。ご飯さんに会ったらなんて言えばいいか
それにご飯さん、やっと動けるようになったはずだけど、修行なんかしても大丈夫なんだろうか。ご飯くんが待ってるんじゃない？はい。 Okay, let's go. 人造人間のせいで街はめちゃくちゃだ。母さんと僕だけしかいない家だ。センズがあったらご飯さんの腕だって治ったかもしれないのに、体に力が満ちてくる。Hey, let's go. I mean, finally we lost his arm, so probably they. 僕はご飯さんのように強くなれるのかな。I mean, I don't remember if the manga show us how Gohan lost his arm or not. I totally forgotten. So. 大した敵じゃなさそうだ。ご飯さん。クラウマベイト！よくてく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 よ。I mean, do I have any new skills? Just this, okay. よし、来たな、トランクス。早速修行。ん？どうした？浮かない顔して。ごはんさん。腕の痛みは大丈夫ですか？ああ、まだ少し違和感はあるけどな。なるほど、そうか、浮かない顔している理由はこのことか。すみません。そう気にするなよ。亡くなったものはしょうがないさ。あの時生きていられただけでも幸運だと思わないと。でも。よし、どうやらその状態だと修行どころじゃなさそうだな。いえ、やります。いいからいいから。こんな時には気分転換も必要さ。そうだな。こういう時は釣りでもしてのんびりしようか。は、はい。レッドリボン軍のドローンが出現しているみたいよ。気をつけてね。釣りってどこでするんですか？そうだな、西の都近くに灯台がある島があるから、そこに行こうか。はい、誰かと一緒に釣りをすることなんてあまりなかったかもしれない。そうだよな、物心ついた頃にはベジータさんもいなかったものな。父さんか。父さんって釣りをしてたんですか？どうかな、あまり見たことないかも。じっと釣りをしているイメージがないや。そうなんですね。俺はお父さんから釣りを教えてもらったんだ。お父さんが子供の頃は尻尾があったから、尻尾を釣り糸代わりに釣りをしてたんだってさ。尻尾でですか？そうか、もしかしたらトランクスは知らないかもしれないな。もともと純粋なサイヤ人は尻尾が生えてるらしいよ。俺の尻尾はもうなくなっちゃったけど。僕も生えてくるんですかね、尻尾が。どうかな。からかわないでくださいよ。I mean, how the fuck Goku show him how to fish with a tail? I mean, when he is born, Goku already don't have a tail, so...大丈夫かな。どうかしたのか。 I mean the fuck man. Maybe it's for this game only. あそこら辺が良さそうだ。トランクス、釣りはできるか。はい、一応は。せっかくだから
釣り勝負なんてどうだ？たくさん釣れた方が勝ちだ。そんな。いや、待てよ。組手じゃ絶対にご飯さんには勝てないと思うけど、釣りだったらひょっとすると勝てるかも。ははは、よーし、決まりだな。手加減はなしだ。負けないぞ。僕だって負けませんよ。さて、俺はどこで釣ろうかな。ご飯さんは自分の釣り場へ向かったみたいだ。OK。Fish caught tree。Okay, this is boring, man. I mean, they made me do this shit. いい魚だ。 Yeah, they made me do this shit again. I mean, I already did that before, so why make me waste my time here, seriously?Ah, shit. I pressed the wrong button. Fucking hell. Hurry up, man.よし、いい魚だ。 I mean, just now I thought it was the same button. It will be the same button, so I was like, what the fuck, man? I pressed the wrong one. よし、釣れたぞ。ご飯さんの方はどうかな。結構釣れましたよ、ご飯さん。どれどれ。トランクスの方が多いか。やったー、ご飯さんに勝ったぞ。やるな、トランクス。俺のお父さんよりもうまいかもな。それで釣った魚はどうします？そうだな、お腹も減ったし焼いて食べるか。さすがに食べ過ぎたかな。結構釣りましたからね。あ、そうだな。どうかしましたか？いや、いつものトランクスに戻ったみたいだな。あ、ありがとうございます。僕の気分転換のために気を使ってくれたんですね。別に気を使ったわけじゃないさ。これも修行の一つみたいなものなんだから。え、釣りをして魚を食べることがですか？そうさ、お父さんが亀仙人様から教わった亀仙流の教えだよ。よく動き、よく学び、よく遊び、よく食べて、よく休む。日々を楽しく暮らすことも修行の一つだってね。そうか、いい教えですね。こうしてると俺が子供の頃、ピッコロさんと修行してた頃のことを思い出すよ。その時はこんなひどい人と二人きりで半年も修行続けるなんて地獄みたいだって思ってたけどね。
そういえばその時は地球を襲撃しに来たベジータさんたちと戦うために修行してたんだっけ。そうだったんですか。そのせいでゴハンさんがひどい目に。いや、なんだかすみません。でも今はそのベジータさんの息子の君と修行してるなんてなんだか変な感じだな。ピッコロさんも俺を鍛えてくれるずっと前はお父さんと戦ったっていうし、不思議な運命を感じるよ。そうやって運命でつながっていくんですね。そうだ、君には俺だけじゃなくずっと繋いできたお父さんやみんなの思いも受け継いでもらいたいんだ、ゴハンさん。だから君は絶対に死んじゃいけない。死なないように俺が鍛える。君は人々の平和を守る最後の希望なんだ。大丈夫、すぐに俺よりも強くなれるさ。僕頑張ります。あ、俺と一緒に強くなろう。そして平和を取り戻すんだ。はい。ピッコロさんがあの時命を懸けて俺を守ってくれた気持ちも今ならよくわかる。君は俺たちが残せる最後の戦士、そして最後の希望。君が命を懸けて守らなければいけないものはこの世界に生きる全ての人々の平和だ。強くなれよ、トランクス。そして数日後、熱のこもったトランクスとご飯の修行は続く。怒れ、もっと怒るんだ。スーパーサイヤ人になれないんだ。もう少しだ、トランクス。俺もお父さんもスーパーサイヤ人になるのは随分苦労したさ。前も言ったと思うが、スーパーサイヤ人になるきっかけは怒りだ。俺はピッコロさんやクリリンさん、みんなが人造人間に殺されて、それを思い出しているうち切れた。そしてスーパーサイヤ人になれたんだ。君にはベジータさんの血が流れている。そのうちスーパーサイヤ人になれるさ、絶対にな。はい。よし、スーパーサイヤ人になる修行はこれくらいにして手合わせするか。はい、お願いします。さあ、遠慮なく来い。怪我をした俺と戦えないようなら人造人間を相手にしても勝てやしないぞ。わかってます。まだ俺に遠慮してるんじゃないか。いえ、遠慮なんて。お前に遠慮されること俺は弱くなったつもりはないぞ。はい。そう思うならあと本気で来るんだ。よし、いいぞ。確実に相手の隙を突いていけ。怪我をしてるからって遠慮してちゃダメだ。よっとよっとよっと。どうした、それが本気か。防御がまだ甘いぞ。よく相手の動きを見るんだ。それを人造人間だと思って戦え。腕を上げたな。ご飯さんよりも人造人間よりも強くならなきゃ。よっと、くらえません。
よっ、OK、サンキュー、タップよっ、おりゃー、トップ、あっ、タップよっ、クライマーテンポー、タップよっ、タップ、タグ、なに、タグ、なに、タグ、うわっ、What the fuck? I mean, I already got it. いい感じだったぞ。ありがとうございます。Hey, seriously. かなり力をつけてきたな。スーパーサイヤ人になれればもっと戦えるのに。それだってもうすぐなれるさ。きっかけさえあれば。み、都が人造人間め、とうとうこの町まで。今度こそ。ゴハンさん、その体じゃ。今の俺では。トランクスを守りきれないかもしれない。トランクス、君はここにいるんだ。いいな。いやだ、ゴハンさんが行くなら僕も行く。もう十分強くなったはずだ。トランクス、人造人間の力を甘く見るな。もう足手まといにはなりません。僕、ゴハンさんと一緒に戦いたいんです。そうか、わかった。トランクス、行くか。はい。トランクス、君は最後の希望だ。もし君まで死んでしまったら、地球を守る戦士は誰もいなくなってしまう。何年か先、あの人造人間を倒す可能性を持った最後の戦士が。Okay, Warrior of Hope Saga. すまない、トランクス。俺は人造人間に勝てないかもしれない。だが、君がいるから、俺は全力で戦える。Mm-hmm. Okay, let me equip something first.I mean, I don't have new skill to learn, so I mean, all that, that's all. So I can only equip the community thing.僕、ゴハンさんとの修行で教わったことをこれからもずっと忘れず続けていきます。君を鍛えることができて俺も誇りに思う。強くなれよ、トランクス。 OK, brothers in arm. OK, nothing happened.I mean, but can I upgrade them? Yeah, so, emblem detail. I couldn't give them anything. Fucking hell. Okay, alright, guys. Yeah, I think I will stop this video right here and then continue the next one. So, be sure to subscribe to my channel if you haven't. And please give this video a like and share this out to your friends if you enjoy it.So really thank you guys for watching, and I'll see you guys soon. Bye!